それでは今回はこちらのダンジョン向かいましょう。ザ・コートヤード、これが一つ目の DLC のダンジョンのようですね。パーティーは適当に雇った4人で行きますが、あまり強くはないしヒーラーもいないので、どこら辺まで行けるか、まあ、とりあえず行ってみましょうか。あと二つ目の DLC のダンジョンが今回はなんかボスを倒すみたいになってますね。毎回内容が変わるのかな。まあいいや、まずはこちら。待て待て、なんかメッセージが表示されたな。このダンジョンはとても危険で、普通よりとても長い。だからレベル1か2のヒーローを連れて行けと言われてますね。しかしね、ちょっとレベル1と2のヒーローあまりいないんで、まあこれで行きましょう。あ、松明、やっぱあるんですね。シャードも使えるようですが、長いという割にはキャンプはないようですね。じゃあはじめちょっと塩梅がわかりませんが、食料は12でいいかな。これで向かってみましょう。エンバーク。始まった。マップはどうなってるんだこれ。これ進むごとにどんどん開ける景色かな。以前のハムレットと同じ感じですかね。まあ行ってみましょうか。松明どうなってんのこれ。ブラッドライト。松明？これ使い道あんのか？ちょっとわかんないね。もしかして松明はこういう置物に対して使うぐらいの感じなのかな。そして早速出血してしまった。じゃあ回復するか。うん、松明使う感じじゃないね。敵が現れたが、これは新しいね。蚊のような敵か、これは。まあいいや、初めはじゃあ普通に殴ってみるか。2体いるけど、まずはこいつだな。コレクトバウンティー、一撃倒した。じゃあオープンベインで奴を出血させる。初めは弱そうだなこいつら。あった、痛いな。なんだなんだ、クリムゾンカース、新たななんか症状ですかね。このクリムゾンカースは他の病気とは異なる、血を必要とすると書いてありますね。治すには血とは一体何なんだ。血を持ってる感じじゃないね今んとこね。倒しちゃっていいのかな。じゃあとりあえずボーラで倒してみる。倒してみたけどどうなんのこれ。あ、ブラッドが手に入るのかな。入りましたね。これを使うのかな定期的に。ちょっと1個使ってみますか試しにね。あ、使ってみたけど取れるわけじゃないんだ。バフがついたね。4ラウンド。しかしデバフもついてる。なかなか難しいな。さて次の部屋に入って戦闘。後ろになんかでっかい何かがあるけど、敵の先制攻撃。蚊が飛びまくってる。じゃあまずはボーラで前の2体を攻撃。隊列を乱す。グレープショットブラストで3体を狙う。コレクトバウンティーで奴を倒す。残り3体。ストレスが回復したな。回避。じゃあ殴るか。早々に倒しましょう。2体を殴る。奴ら虫の息だが、まだ生きてるな。あ、食らった。なんか食らったぞ。ストレスか。ただのストレスないんですが。武道団ブラスト。残り1体。スナイパーショットで奴撃つ。うん、問題ないね。お宝ゲットして、これは何かな？あ、ここにこれを収めるのかな？あ、そのようですね。目標は一つ達成。辺りを探索して、まずはまっすぐ、行きましょう。これは何かな？何話か。いろんな新たなオブジェクトがありますね。戦闘なしだが何かあるね、また。ああ、なんだ？悪い効果が。ああ、敵が出た。どういうことだ？1って書いてあるな。敵の先制攻撃か。一番後ろのこいつが厄介そうだから奴を引っ張ってみよう。前にね。マーキング、回避。武道弾ブラストで1体かわされたが、2体を射撃。さらに2体をぶった切る。ボーラで2体倒した。いいぞいいぞ。このパーティーはなかなか攻撃力が高いですね。コレクトバウンティー、ノフライファイチ、オープンベイン。これでとどめ。お宝ゲットして、これじゃ何ましか、後ろは。辺りを探索。今のところ一本道ですね。戦闘が。まだ蚊が出てきたけど、回避。あっと、くれた。ストレスか。武道弾ブラスター。2体を狙う。コレクトバウンティー。ノフライ1体。ヘルで、とどめを刺す。うん、ただの雑魚だな。先へ急ごう。
しかし歩いてるだけでどんどんストレスが溜まりますね。あ、間違えた、障害物、間違えた間違えた。シャベル3つ持ってんのに、これミスったな。何もなしか。辺りを探索。戦闘が2回あるようですね。かかってこい。戦闘開始。あーっとストレスが、まずいな。さっきの障害物は相当痛いぞ。ストレスが溜まる。コレクトバウンティー、ブドウダムブラスター、一体倒した。攻撃を食らったが、ヘルで2体を片付ける。スナイプショット、残り1体。あ、食らった。あっと、それた。しかし体力的にはまだ大丈夫ですね。オープンベイン、奴を切り裂く。コレクトバウンティー、決まった。お宝ゲット、食料もゲットか。オブジェクト、これは何かな。何かを発見。お宝、血も発見した。使いますかね。じゃあさらにバフをつける。あ、やっぱお腹減るんだ。食べて。松明を使ってみたらバフがついたね。あー、正確性が上がった。なるほど。そしてこれが敵が出る。よし、やっていこうか。ストレス攻撃、ブドウ弾ブラスター3体を狙う。ボーラで2体を狙う。コレクトバウンティー、ヘウで2体を倒して残り1体。あっと、食らった。大丈夫か。レジスト、コレクトバウンティーでとどめを刺す。お宝ゲット。さらに付近を探索。ついに分かれ道、いろいろ道が、あらら、ずいぶん広がったね。クエストロケーションってわけではなさそうだな。あ、上にクエストロケーションか。じゃあまず上ですね。何かありますが、探ってみるか。お宝か。血を発見。じゃあ使うか。さらに血を摂取。戦闘、まずコレクトバウンティーで奴をぶった切る。オープンベイン、一体倒した。なんだ、ストレスか。隊列が乱れて、マーキング。スナイプショット、残りライフは3。ヘルで、あっと返された。オープンベイン、決まった。うん、問題ないね。サクサク進んでいる。これが2つ目の目標。この先で戦闘と障害物。戦闘はないか。中身は何でしょうね。あー、なんか悪い効果がついた。耐えたか。こっから先はないようだな。じゃあ戻りましょう。戦闘開始。スパイダー、やっぱり虫系なんですね。コレクトバウンティーでヤツを切る。回避。スピットはちょっと痛いか。どこか、どこが痛いな。あった、どこが痛いだ。ブドウタンブラスター、いいぞ。2体を狙う。1体倒した。ヘウでとどめを刺す。エクスキューテッド、お宝をゲット。さらに右に進む。戦闘なしだが、なんだこりゃ。変なオブジェクトがありますね。調べてみると、お宝発見。辺りを探索。さらに先はこっちか。内容がまだわかりませんね、この先の。行き止まりのようですが。戦闘が、なんだこれ。花のような。あーっと、回避した。草のような妙な敵がありますね。引っ張ってみるか、やつを。あ、これボスっぽいな、これ。体力多いぞ。ちょっと引っ張ってみたが、なんだなんだなんだ。バフ、潜った。潜ってしまったがどうなるんだ。まずはブドウダンブラストで。ああ、なんだ、回避率が高い。こいつら、回避200とかになってるぞ。これ当たんないんじゃないか。とりあえず攻撃を引きつけよう。定番通り。じゃあマーキング中の敵に対して、でかいダメージを与える。スナイプショット。でかくないな、こりゃ。ああ、痛い。痛いぞ。とりあえずオープンベインで、やつを出血。ああ、耐えられた。出血してないか。コレクトバウンティー。体力多いぞ、こら。硬いぞ、そして。また、回避か。この草はどうやら攻撃はしてこないようですね。でも倒すことができたら多分、あの100ライフとかあるな。すげえな、これ。とりあえずこの本体集中かな。そうそう、回復を入れたいとこではありますが、まずは自ら回復するか。回復。じゃあ、ヘウで。やつを殴る。こら、苦労しそうだね。やつの防御力を下げる。マコブです。
防御力が下がるなというですね。まずいな。ピストルショットで、あーって返された。厄介だ。まだ隠れるか。やつは隠れるとバフがつく。ライフも回復する。ヘウで殴る。よし、味方を回復。クリティカル出た。出血はちょっと痛いが、コレクトバウンティーで、あー回避。くそ、おっと、しかしリーパーなら大丈夫。オープンベイン、やつを切る。出血はしたね。しかし連続攻撃、やつの、おっと、やるじゃないか。自らを回復。リーパーを回復して回復能力もアップする。さらに出血切り、あー垂れた。厄介だな。再びマーキング、やつの防御力を下げる。いいぞ、リーパーが受け止める。自ら回復、銃の回復。また敵の連続攻撃、違うか。あ、狙ってきた。あー、どう狙ってんだ。うわ、吹き飛ばされた。まずいぞ。これ移動するか、後ろに下がる。あー、また隠れて回復か。回復はしなかった。松明使って正確性を上げる。これ殴った方がいいかな。とっとと、おお出た、クリティカル決まった。やつを出血攻撃、出血成功。あーっと、追い剥ぎが狙えた。一番前に出てしまったな。まずは前に出るか、仕方ない。自らを回復する。この位置からまずいな。トラッキングショットで身を隠すか。ステルスで、ステルスは出ない。コレクトバウンティーでやつを切る。残りライフは30ほど。隠れた。回復されちまった。再び自らを回復。何、2体攻撃。うわー、やべえ、あーまずい、死ぬ。しかし今やるしかない。やつを切る。8のダメージ。敵の攻撃だが、リーパーが受け止めてくれないが厳しいね。やつを切る。いいぞ、残りライフは20。また敵の攻撃。うわー、また瀕死。まずい、まずいぞ。うわー、まずい。おう、危ねえ。切って、あー回避は厳しい。追い剥ぎを回復。出血が厳しいなこれね。あー、ギリギリセーフ。1残った。オープンベイン、いいぞ。残りライフは16。あー、またまずい。さらにオープンベイン、連続ギリ。いいね、いいね、出血が溜まって、よし、なんとか耐えてる。前に出てしまった。これまずいな。位置があるぞ。この位置からはどうする。何もできない。やつマーキングだ。マーキングして防御力を下げる。うわ、敵の攻撃。ああ、回復される。下がれられた。ああ、しかしやつは次出血で死にますね。このターンを耐えれば。下がってやつを切る。やった、倒した。ギリギリ倒した。これボスでしょ。どうなんだ。ちょっとお宝ゲットしたが、そうか、クエスト目標を達成しなきゃまずいですよね。まだ先あるんだな。じゃあ辺りを探索。あ、下に道がある。マジか、マジか、いろいろマジか。ちょっと隊列を戻して食料食べましょう。ちょっとでも食べて回復する。この状態で先に、まあとりあえず進んでみますか。クエスト目標はね、途中あるかもしれませんからね。あー出血か。あー、お腹が減った。最後の食料、障害物だがショベルを使う。松明を使って、なんだなんだ、トラップが。うわーうわー、あー終わる終わる終わる、回復はできない。まあ死んでしまったらその時はその時だ。行くしかない。よし、行った、ギリギリ行った。しかし、あ、やった、クエストコンプリートか。うわぁ、やったー、クエストコンプリート。戻りましょう、死ぬ前に。おお、なんだ、新しいムービーが。なんだなんだこれ。謎の人物、ワインのような血を飲んでるのかな。怪しい二人、ナイフを持っている。うわぁ、なんだなんだなんだ。女の人が化け物に。どういうことだ。よし、クエストクリア。お宝ゲットして、あ、レベルが3になっちゃいましたね。レベルが上がるとまずいっていうのはなんか妙な話ですが。新たなイベントかな。
次はなんだ、ハルメットでまたなんかダンジョンがあるのかな。あ、特にここには起きてないですね。こちらか。難易度チャンピオンに次はベテランの2つのダンジョンがある。こちらボスか。よし、次はどれかに行きますかね。じゃあね、もしくはここら辺のボスを倒してもいいかもしれませんね。なんだこの表示は。スレイザボス、ボスを倒せ。これかな、これを倒せということかな。次はね、で次は多分これだな。どんなボスがいるか分かりませんが、